だ、ごめん。待って。散々手こずらせてくれたじゃない。もう逃がさないわよ。嫌だってば。動かないでよ。少し我慢して。でも大丈夫よ。痛くしないから。でもやっぱり隣の部屋で一体何が起きてるというのか。止めた方がいいのか。健全な少女の育成に導くのも我々警官の役目。いや、しかしお前たち何を。